just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. I'm just good at caring too much. Is it too much to ask that you be all mine? I never was good at sharing. I'm just good at caring too much.はい、たいきです。今回はね、そば粉を使ったリンゴのアップルパイ風なお菓子をね、ちょっと作りました。パイとは違って、そば粉を使うことで、クッキー生地のようなね、食感にはなります。で、リンゴをね、薄くスライスして、お砂糖で煮て、しんなりした後に、今回の生地でぐるぐるぐるっと巻くことで、お花みたいにね、すごく華やかに、綺麗にかっこよくね、なりましたよね。まあ、あとは焼くだけなんですけど、残ったリンゴのね、甘煮はね、紅茶に入れてあげると、まさにアップルティーになりますから、2つをね、一緒に食べて飲んで、とてもね、リンゴ尽くしのとっても美味しいデザートになりました。もちろんね、今回は別にそば粉使わなくて小麦粉だけでもいいと思います。で、リンゴを使う時にね、よくシナモン入れますよね。そば粉の代わりにちょっとバッティングしないように、あえてシナモンは入れてません。ですから、小麦粉で作るときはシナモンを使ってあげたらいいと思います。ちょっとね、お蕎麦屋さんとかにね、あったらね、面白いね、デザートメニューになるんじゃないかなと思いますんでね、採用してみてください。はい、今回のね、動画が面白かったら高評価と、そしてね、チャンネル登録、リアクションお願いします。はい、それでは次回の動画で、たきでした。バイバイ。